メジャーデビューをかけ過酷なサバイバルオーディションで競い合う。まず行われたダンス審査。俺は金払ってみたくないね。楽しいんだったら学生で遊んでればいいだけの話だから。続いて行われたボーカル審査。これがビジネスになるかってちょっとまだ遠いんだよね。胸の中にあるもの。あ、すみません、もう一回ですか。ごめんなさい、はい、非常にセンスが君はあるね。夢をつかむため最大限のアピールを行った。そして2番荒智也さん、はい、この審査を受け早くも19名が脱落。合格者の方はこの後合宿に参加していただきますので。候補生を待ち受ける次なる審査は、スター育成ガチンコドキュメンタリー、ガチダン。さあ今週も始まりました、スター育成ガチンコドキュメンタリーガチダン。さあこの番組は時代の主役になるスターを発掘するメンズダンスボーカルユニットオーディション番組と、3ヶ月後に残ったメンバーはメジャーレーベルから即メジャーデビューが決まっていますと、そして審査をするのはメジャーレーベル、芸能事務所、番組から構成されたガチダン選考委員会。スターに必要なあらゆる要素を厳正に審査し、メジャーデビューにふさわしいメンバーを選抜していく。前回早くも、半分近く、半分以上か、ね、脱落者が発表されまして、今回は残ったメンバーで合宿と。合宿、はい、合宿って何するの？韓国だったらなんかミッションとかをもらってチームを分けて、まあ、5人だったら2人チームになって3人チームになって大会するとか、同じ曲で。なるほど、チーム戦。それで差をちょっとね、見るわけね。そういうことするのかな。じゃあそれぞれが気になってるね、推しメンを、もう早くも決まってると思うんですけど、私はアラさんかな。うん、言ってましたね。ちょっと中性的な感じで、はい、モーニング娘さん好きって言った山本さん。確かに、そうなのよね。そう、楽しみですね。今後がすごい気になるな。気になる。僕は吉田。ダンスうまい子だ。おおおおおこれ、阿部くん、はいはい、歌は途中で、うん、ボーカルオーディションの時は歌途中で飛ばしちゃったんだけど、うんうん、でもなんか熱意が認められて今残ってるわけですよ、うん、ここはちょっとね、取り返さないとやばいでしょ。確かに。そうね。それでは、VTR 早速ご覧ください、うん、どうぞ。18名の候補生たちはダンス・ボーカル審査を受けた場所からその日のうちに合宿所へ移動。候補生に今回の審査は泊まりがけで行うということ以外は一切知らされていない。合宿に無事進んだ18人の皆さん、おめでとうございます。おめでとうございます。一様に不安の色が隠せない候補生たち。そこでスタッフから次なる審査が発表された。皆さんにやっていただくのは演技です。将来デビューをしてスターを目指す皆さんにとって演技というのは欠かせない重要な要素だと思うので、演技の素質だったり実力というものを見させていただきます。しかし18名のうち演技経験者は2人、それもレッスンを受けた程度とほとんど未経験に近い。今回はガチダン選考委員会が選んだ3人1組のチームで行う。こちらが演技審査の台本。抽象的な言葉のやり取りだけで具体的な内容や背景は全て役者に委ねられたシンプルな台本だ。つまり自分たちで設定を考えろということなのだ。あー、ほー、難しいな。演技審査は明日の午後1時。それまで候補生たちには自由時間が与えられた。まず今夜チームが共にする部屋へ。演技やったことあります？前そんな得意じゃない。分からんしな、うん、そういうの。
俺やったことないから本当。なんていうのやったことないからこそなんか新しいもん見つけるそうじゃないですか。まあ、なんかその経験者だからこそできるってのもあるけど。はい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 、はい、これマイナスなことなんですけど、はい、恋愛別れるみたいな。ああ。分かる。大阪出身なんで台本がやっぱり標準語じゃないですか、うん、で覚えたとしても関西弁が出たらどうしようかなっていう不安が大きいです。候補生たちは課題のレベルの高さに困惑しながらも各チーム荷ほどきもそこそこに芝居の設定の打ち合わせが始まった。これ7時現在で言われて次の日の起きる1時に審査って結構厳しくないですか、うん、寝れないですよね、うん、寝ないで。オーディションって普通に寝れないですね。そうなんだ。やっぱやれなら他のとこが やってないようなことやりたいから確かになんかみんな考えつきそうってことですよね、うん、ああそうかな、うん、道で会っててどういうのか、なんかそういうね情景とかも決めた方がいいですよね。そうですね、うん、寝る暇ないじゃんリアルにそう、ほんとマジベッドいらなかったベッドいらなかったテーマの素材はもう10個くらい出しましたよ、ね、イメージは10個くらい。イメージトレーニング。話し始めたらなんか止まんなくなったんで、ただとりあえず腹ごしらえに来ました今。まさか自分がこっちに来てる側の人間になってると思わなかったっていうのが、まあ、ダンスも歌もやってなかった人間なので思いますし、自分より全然ダンスもできる方もいましたし歌もできる方もいましたし、まあ、その方の分まで自分たちが必死こいてデビューまで頑張っていかなきゃいけないのかなと思ってます。それぞれの思いでオーディションに臨む候補生たち、しかし最後に勝ち残るのはわずか数名なのだ。信じました。うわーす、おはようございます。おはようございます。昨日何時までやってたんですか？2時半。おはようございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ごめんなさい、昨日何時までやってたんですか？4時まで。10時過ぎ。いろいろなんか考えてたら、いろんな案が浮かんじゃってまとまんなくなっちゃって。未体験の演技に挑戦する候補生たち、昨晩は深夜まで芝居の設定作りに悪戦苦闘したようだ。朝食が済むと候補生たちはいよいよ本格的に立ち稽古を始めた。いいですよ、絶対思ったけど絶対勝ってこうよみたいなセリフの時にこう若干最初こっち向きながら、うん、じゃあもう買ってこいよみたいな感じでこうパッて向くとか、こっち向いてからこっちに動いたりとかっていう。ありがとうぐらいでいいんだ、声を裏返る感じ。人生で一番嬉しいですみたいな、ありがとうみたいな。立ってる座ってるでもいいよね、別に。そんなの一緒よ、立ってる座ってる方が。じゃあ俺はドア開けたふりするんで、もうそれで使える。ありがとう、じゃあやってくる。しかし、いい感じやん。ちょっと別にあいつに負けてるとは思ってなかった。決心ついたんだってなるから。それは俺はそこ来てます。なるほどな、ちょっと手であるよね。昨日審査に合格した安堵感からかぬるい笑い声が聞こえてくる。うん、大丈夫？これなんか厳しく言われそうじゃない？絶対言うんですよ、はい、そう。楽しくなったら絶対怒られるんで、あれがオーディションだから。絶対怒られるの？はい。そんな候補生に水を差すような衝撃の事実が。皆さんにこの後
演技をしてもらうですが、その前にちょっと一つご報告があります。今からやっていただく演技、その、審査の評価が低かったチームはここで脱落していただきます。なんとこの演技審査はこれまでの審査とは異なり、チーム3人がまとめて落選となるのだ。つまり自分がどれだけ素晴らしいアピールをしてもチームメイトの力不足によって落選してしまう。20、30の厳しいルールで候補生を追い込んでいく。ではすいません、自由に練習してください。お願いします。一回部屋行こう。一回話そう。評価が悪かったチームだから、ちゃんとあの設定も設定とか俺ら正直結構もう常に詰まってると思うんで、その間とか表情とかもうみんなもういやこうした方がいいよって思う。バンバン言って、いいかげんさい。3人とも落ちますからね、ダメだったらね。昨日あんだけ落ちたし、まだ期間あるし、今日は正直って思ってたんですけど、オーディションだから、ね、そう、オーディションだから誰もが均等に落ちるっていう。そう絶対誰かが落ちるっていうのは決まってるの。もう絶対その枠にだけは入らないように、もう最後の今からの1時間ちょっとできる限りのことをやってへばりつきます。デビューしたいです。そう、これは仲良しごっこなどではない、自らをスターへと導くオーディションなのだ。この後いよいよ演技審査開始。しかしこっち見ている。人を操作することが演技ではない。かつてない緊張感に候補生ビビりまくり。うわーきつい。言うわね、ここがいいんじゃない。やめるならでもやるよ。そう言うと思ってて。いよいよ演技審査が始まる。おはようございます。おはようございます。演技審査担当田辺日太、講師として20年以上のキャリアを持ち、国際基準の演技理論で卒業生は国内外で活躍している。で、昨晩田辺が行う演技審査とは、まずは目いっぱいやってください。はい、はい、で演技を見せてもらう前にお一人ずつちょっとやってもらいたいことがあります。はい、どういうことかっていうと、今まで自分が何かやり遂げたこと、胸を張っているようなもの、それを一人ずつ教えてください。じゃあ一ノ瀬さん、はい、どうぞ立ち上がりましょうか。自分は幼稚園の年長から高校3年生までサッカーをずっとやり続けていて、中学の時に3年間野球をやっていて、常にリーダーシップを図りながら生活することを意識しています。副主将として、まあ、その練習メニューを考えたりだとか、中学と高校とバスケをやってまして、僕は小学1年生から現在までダンスを習っていまして、みんなとの絆だったりそういうのが、こっち見ている目見て、はい、あドキドキする。やっぱり演技の先生って、阿部ゆきです。僕は山形県出身で家が農家なんですけど、そのひいじいちゃんひいばあちゃんが年齢はその時は75歳だったんですけど、腰も曲がってるのに、その僕たちの生活のために毎日早起きして頑張ってる姿を見て、お手伝いをずっと小学校1年生から高校3年生までやり通しました。はい、はい、ありがとう。緊張感であふれる審査会場。そこでまず田辺が行った今までに何かやり遂げたことの発表とはどのような意図があったのだろうか。皆さんに今これを聞いたのはどういうことかというと、一流の表現者になるには少なくとも20年はかかると言われています。20年です。いいですか。その20年の間たゆまぬ努力を続けた上です。皆さんはまだそこの20年のスタートラインに
まだ立ってないわけですよね。で今立とうとしてるわけですよね。何かここでやり遂げなければ多分そこのスタートラインにも到達できません。今日ぜひやり遂げてください。そしてスタートラインに立ってください。よろしくお願いします。はい、やり遂げたことを発表させた伊藤はこれから将来に向け長き戦いに挑む覚悟を持たせるためだった。そして最初に演技を発表するチームは D チーム、はい、から見せてください。はい、はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。いよいよ演技審査がスタート。6チーム18名の候補生の中誰かが落選する。役を通して皆さん自身が現れてくるようにしてください。皆さんの存在感が見たいです。それを見せてください。はい、はい、もう一つ、ここで田辺から指示が。これ台本お渡しして最後後でまた連絡するで終わってますが、いいですか。この後アドリブで続けてください。いいですか。カットっていうまでこの後アドリブで続けてください。はい、はい、うえーきついね。やっぱり演技予定にない。やっぱり演技って予定ないこといっぱいあるんですね。まずはトップバッター D チーム。ではいきますよ。よーい、スタート。レポートをやった？レポート？うん。レポート？やってない。明日提出だけど大丈夫？明日？明日。先言えや。俺やった。でもやった。うん。あ、じゃあ明日見せる。大丈夫。どう？お疲れ。あ、お疲れ。ほら、昨日話したことだったんだけど。あー、昨日のあれ？そうそうそう。あれ結局どうだったの？そう、あれあの後結局すごい悩んだんだけど、やることにしました。やることにしたんだ。決心したんだね。そうだね、まだ正直まだ戸惑ってる部分はあるね。やめた方がいいんじゃない？でも、やめるなら今のうちだと思う。そうそう、でもやるよ。そう言うと思ってて。俺らは応援してるから。ありがとう。じゃあもう行くから、うん、じゃあまた連絡するね、うん、ありがとう、うん、頑張ってね。はい、ありがとう。で、ちょっと待って、あの昨日話したこと詳細なんだけど、日にちが本当にもう2ヶ月ぐらいしか時間がなくて、やばいねそれ。もう準備も何もできない状態で、どうしようかなって、なんかないかな、アドバイスが欲しいんだけど。審査内容もすっごい密な感じで、本当に今切羽詰まってるっていう感じも本当に今すげえ焦ってる。努力必要だよね。そうだね、努力の仕方もわからないぐらい本当にもう。そうだね、だからみんなも分かんないと思う。同じ状況だし余計に分かんないと思うけど。そうだね。でも2ヶ月逆にあると考えたらさ、あ、プラスに捉えてってこと、うん、あ、でもそれはできることっていっぱいあると思うんだよね。あ、準備として、うん、ポジティブに考えたらそういう面では長く続けられるっていうのはあるかもしれない、うんうん、そうだ。 OK、 はい、そばでいいよ。 ありがとうございます。はい、3人の関係性は何ですか？あ、まあ、あえてここすごい年の差が10歳ぐらい離れてるんですけど、そこをあえて大学の同期という、同じ同年代という相手の設定を加えて演技をさせていただきました。はい、はい、時間的には僕が昨日の晩にこの2人に呼び出す形で、こうこの間言ってた話、オーディションが設定なんですけど、オーディションの話でちょっと聞きたいことがあるんだけどっていうことで。何のオーディション？もう今のこのリアルな感じです。もう今と同じようなこと。もうこの番組のオーディション。そうです、リアルかつ実際受けてる3人なんで、はい、3人の個性が出るかなっていう面では、はい、現実的なことを入れようということを意識して。先陣を切って演技を披露した D チーム、果たして田辺の評価は。平島君、はい、どうだった？やってみて。話を振られたところは完全にアドリブが入ってたところだって。なんかアドバイスないで、一瞬で僕頭が真っ白になってしまいましたですね。平島君、これやるなら今のうちだよ、やめるなら今のうちだよってのはどういうつもりで言ってた？なんか悩んでるっていうのを、悩んだんだけどやめようかどうかっていうのを持ちかけてきてるくれてるので、本当にやる気じゃないんだったらやめるっていう選択もあるよっていう意味で言いました。うん、親友？僕ですか？
いないかもしれないです。なんで？自分が心を開いていないから。それは芝居にも出る。はい、はい、友達に相談されて破れない今のうちだよって、これはこういう方もこれ勇気がいることだと思う。本当に親友に言うんだったら、そういうものはやっぱ芝居に出る。高橋君は？はい、もうまあ自分で言うのもあれなんですけど、結構個性が強い方だと思っているので、話す発端というか一番にこう話題を振ったり、何に関しても自分が話題を振るっていう、まあ、さっきもリーダーの話をしたんですけど、話題を振るっていう面ではやっぱり自分に合ってるとも思ったし、プラスそのそこにも個性が出しやすいかなと思って、で個性を表現しようっていうことを主にメインとして頑張りました。うんうん、はい、うんうん、ラストだと思う。もう個人的にはまあこの明るいところだったりとか、和気あいあいとリーダーシップを図るところだったりとかが個性だと思っているので、アドリブのとこは自分自身が表現できたかなと思っています。 OK、はい、これは君がリーダーシップ取って設定考えたんだよね。はい。君たちはどれ意見出したのっていうのが答えられないとしたらば、多分それはやらされてしまっている。やらされてしまってるんじゃ誰も見たくない。はい。リーダーシップは取るのはいいと思うけど、はい、人を操作することが演技ではない。それは自分でよくよく重々考えた方がいいよ。はい、真のリーダーシップとはどういうことかって、はい、ちゃんとみんなに目をかけて、いい、みんなの意見を聞いて取り入れて、はい、それをやっていくのがリーダーシップだ。はい、いい。相手の話を聞いてない、はい、お芝居で一番肝心なことは聞くことです。いいですか？はい、相手の言葉を聞くことでリアクションが出てきます。自分が先に用意しておくものじゃない。はい、いい。それは芝居にも出る。人を操作することが演技ではない。候補生の精神をえぐるような指導、田辺の審査の狙いは？もう本当に言葉のある意味羅列ですよね。特にその間にどういうつながりがあるわけでもないっていう、そこにちゃんと自分たちで背景をつける場所や関係性や、あとその状況ですよね。それをつけることで自分たち自身のストーリーを作って、でそこにちゃんと自分を投影してやることで、自分の個性だったり自分の考えていることや感性っていうものがその中に出てくるということが、まず一つの狙いではあります。何気ない会話の羅列の台本から設定を作らせることで、田辺は候補生の個性や感性を見ていた。想像以上の厳しさで繰り広げられる演技審査。そして次週、この中から脱落者が決定。果たして生き残るのは誰か。これが今見さんの手元にあるのが、はい、実際に演技で使われた、審査で使われた台本と。何の内容もないですね。ないね。薄い、本当当たり前の会話ですね。これをどのチームがどう内容を詰めていくかですよね。でもこれ、まあ、もらった段階ではここで終わらせるから情報を詰めるじゃない、うん、でもその先アドリブになると、うん、辻褄合わなくなるよね。そうそうそう、うん、これ難しいでしょ、うん、お芝居でもお芝居経験者はドラマ出てたでしょ、ね、ドラマ出てるでしょ、ドラマちょっと、まあ、出てましたけど、どんな感じなの？なんか結構言ってたじゃん、そういうとこ芝居に出る、あの言われるんです現場で。現場で言われたらへこんで帰るわ。帰る、絶対帰るわ。現場では僕も帰りたいね。僕大学も芸術大学で演技学科なんですけど、まあ学校の授業ではありますよね、なんかタイトルだけ上げてアドリブで全部やれ、エチュードってやるからね。いや、むずいじゃん。これだって設定渡されてるわけじゃなくて、セリフはもう決まってて、そうですね、で難しい、事前で考えてって言われて急にパッてできないですよね。いや、できないできない、そのなんか目線とかで物を表したりするじゃないですか、お芝居って。どこ見てるのってすごい言われましたもん。確かに平島くんの方が年が10個ぐらい離れてるって言ったのに、全然喋んないもんな。なんでそんな、そうだと思う、親友がいないからですみたいな、そんな、そんなエグった会話するんですね。平島くんも初対面ですよ、よく言ったね、親友がいないからです。演技って難しいんです。難しいです。ガチダンオーディション、演技審査は佳境へ。ごめん。
てか初期装備、防具初期装備。だから俺正直そうだな、なんか後悔がないって言われたら。え、じゃあ何したんですか。時にはぶつかり合い、波乱の審査結果発表。その涙の訳は。メジャーデビューして、よーい、スタート。レポートやった？レポート？うん、レポート？やってない。明日提出だけど大丈夫？明日？明日さっき言えや。俺やった、やった、うん、明日は見せる。大丈夫。じゃあ、お疲れ。あ、お疲れ。ほら、昨日話したことだったんだけど。ああ、昨日のあれ。そうそうそう。 あれ結局どうなったの。そう、あれ、あの後結局すごい悩んだんだけど、やることにしました。やることにしたんだ。決心したんだね。そうだね、まだ正直まだ戸惑ってる部分はあるね。やめた方がいいんじゃない。でも、やめるなら今のうちだと。そうそう、でもやるよ。そういうと思ってて。俺らは応援してるから。ありがとう。じゃあもう行くから。はい、じゃあまた連絡するね。ありがとう。頑張ってる。はい、ありがとう。で、ちょっと待って、昨日話したこと詳細なんだけど、日にちが本当にもう2ヶ月ぐらいしか時間がなくて、やばいよ。もう準備も何もできない状態で、どうしようかなって。なんかないかな、アドバイスが欲しいんだけど。そうか、2ヶ月か。本当に短くて、審査内容もすっごい密な感じで、本当に切羽詰まってるっていう感じも、本当に今すげえ焦ってる。努力必要だよ。そうだね。努力の仕方もわからないぐらい、本当にもうバタバタって感じで。もうオーディションって初めてだ。そうだね、もう初めてすぎて、もう余計にもう何をしたらいいのかもわかんないし。そうそうだね。だからみんなもわかんないと思う。同じ状況だし、余計にわかんないと思うけど。そうだね。でも2ヶ月逆にあると考えたらさ、あ、プラスに捉えてってこと。あ、でもそれはできることっていっぱいあると思うんだよ。準備として。そうだね。2ヶ月って日にちで言ったら、だってもう60日ぐらいあるもんね。そうだよね。ポジティブに考えたら、そういう面では長く続けられるっていうのはあるかもしれない。OK、 今日はいいよ。ありがとうございます、はい、